ションをプレイしたいと思います。マップはカムバックになります。はい、頑張るぞい。ドミネーション久しぶりなんでね、最近フリーフォールばっかりやってるんでね、ドミネーションとっても楽しみです。お、出番だ。今回はジュリーナで A4 ギガワットエリートで戦ってみたいと思います。はい、頑張るぞい。もうすでにいきなり敵のウォーカータンクが出てるの。最近のバスタンボンボン本当うざいんでね、めちゃくちゃムカつくわ。まあでもこれも戦術なんでね。まあね、あおう。このゲーム結構めちゃくちゃなゲームなんで、こっから来るか、上から来るっていうパターンもあるんだよ、これ。やっぱり確保せんとな、ドミネーションなんで。ちょっと A4 ちょっとこのサイトを使用して切る、なんじゃ、なんちゃらほんちゃらっちゅうのを入れたんだけど。キングスレイヤートップスコアのプレイヤー倒したんだな。ちょっと A4 ちょっと今使ってるの理由には理由があってね理由があってね、すごい前向かい。 A4 使ってるには理由があってね、今ねフリーフォール多くプレイしてるんだけど、ちょっと A4 でまだ1位取ったことがないっていうことでね、ちょっと慣れたいっていうことで。使ってるんだけどね、A4 まだ5キルかしてないのか。なんかまあ面白くねえなこの試合。なんかしょっちゅうあの爆弾ボン飛んできて、なんかいまいち中間、渡辺麻衣ちゃんおんだよ。これ 100% 勝てるんでね。A4 で30キルぐらいしていきたいんだけど、この時難しいんで、ちょっと全然取らなくてもいいよ。これやりにくいな、この A4、一番やりづらいと思うよこれ。よしよし、どういう準備。とってもなんかやりづらいこいつら。もう勝てるんでね、かっこれ。追い込まれなか。あと1体いるんだよこれ。いないか。ちょっと1個まりなと小島マコはちょっと後半に取っていこうかなと思って。優しいぞ。もう勝てるんでねこれ。お、なんだ。取るな、2点取りでいいんだよ、十分勝てるんだよこれ。これじゃねえか、中間のファイナルキルは。ちゃうか、
15キロ、うん、悪くねえな。途中参戦でね、15キロ13です。2カ4に1防衛、スコア2500です。やっぱりカムバックのドミネーション格別の面白いな、うん、最高じゃ。頑張るぞい。ちょっとひこもりのオンレーション小島真子本来お、ウォーカータンクウォーカータンクオンラインしとこう。渡辺真由をオンライン。さあ B 抜いた方がいいんでね、できれば。殿いとこうか。小島ひこまりな。お、また木戸剣武士が。なんじゃ、マヘムか、マヘム、マヘムちゃんかい。キューリーキルでなんじゃ。小島真子ちょっと1個まりな、ちょっとオンラインしようか。すまんすまんすまん、1個まりな、オンライン。リモートアルトの方が良かったな。ちょっと偵察するのちょっとしょうがない。出てもキロ26キロ。ちょっと押し、ちょっと押しすぎだわこれ。28キル。最近すごっちゃうんでね、うん、あの見てあのスコアの大差が。敵プレイヤーさんのあの果て意識は全然ないでしょ。渡辺真由ちゃんオンライン。これすごっちゃうよこれ、うん、アシスト。あ、30キルやってんだな。A4 でちょっと1位取りたいよこれ。はい、1位フリーフォールで1位取るために、今 A4 ちょっとなりたいっちゅうことでね。もう終わりだな。引っ込まりな、本来にちょっと時間ねえんだよな、終わりだよなこれな。勝ちましたよ皆さん、コングラチュレーション。200-83でうちらが勝利しました。成績はそんなに良くないんだけど、 A4 でね、カムバック A4 でドミネーション初めてやったっていうことでね。今回の成績は33キル20です。3確保3防衛、スコア4390でした。プレイヤーの皆さんありがとうございました。お、ブラッドシェル30分。今回使ったのはジュリナで A4 ギガワットエリートに、アタッチメントはハイブリッド、フォアグリップ、ヒートシンク、セカンダリーウェポンなしで、ワイルドカードはメインガンファイターにパークサングリード、パークはライトウェイト、コールドブラッド、タフネス2ブラストサプレッサー、スコアストリークは UAV、 機動救援物資、リモートターレットというカスタム出てきました。今回ね、久しぶりにドミネーションやったんだけどね、カムバックで。
最近あのフリーフォールばっかりやってて、ドミネーションは全然やってなかったんでね。で久しぶりにドミネーションやったんだけど、やっぱりドミネーション面白いね。やっぱりあのカムバックのドミネーションが一番面白いんでね、自分はね、うん、いつもはあのドミネーションやるときはパークさんにハードラインつけて、でスコアストリークはね UAV はもう固定なんだけど、アサルトドローンとかボンミングランとかオーバードとかねカスタムに組み合わせるんだけど、カムバックはね軌道救援物資は絶対につけた方がいいと思うんでね。っていうのはね、カムバック専用のウォーカータンクっていうのが出るんでね、これあの空中で戦車が浮いてて2機かな、戦車が2台空中に浮いて、で敵を空から攻撃するっていうかなり強力なスコアストリークが出るんでね、うん、結構な確率で出るんでね、うん、で自分は軌道救援物資にダブルタップも組み合わせてるんで、うん、例えばの最初に偵察ドローンが出たとしても、でダブルタップで四角ボタンでダブルタップすれば、で中身軌道救援物資の中身入れ替えられるんでね、で2回目にウォーカータンクが出る場合とかあるんでね、結構、うん、今回はね、今回のスコアストリークはね UAV 軌道救援物資リモートアレットのカスタム構成になりました。すべてねモジュール123でねカスタマイズしてて、 UAV にはねサポート、スピード、時間延長、軌道救援物資はねサポート、トラップ、ダブルタップで、リモートターレットはサポート、セントリー、全方位型ターレットでカスタマイズしてみました。あとね、パーク1のライトウェイトはね移動速度が向上してで、コールドブラッドはちょっとどうだったんだろうな、感知耐性、サーマル、スレッド、ターゲット、エンハンサー、コールアウト、敵に狙われた際に名前が表示されず標準の色も変化しないということでね、うん、でパークさんにタフネスはね被弾時のひるみが軽減されるんでね、であとブラストサプレッサーはねこれよくつけるんだけどね、エグゾムーブを使用するとミニマップに自分の位置が赤点で表示されて、で敵に位置がバレるんだけど、それを防止するためにねブラストサプレッサーをつけてみました。あとね今回使用した AE4 ギガワットエリートを使ってみました。 AE4 はあまり使わないんだけどね、うん、で使わないんでそんなに慣れてないんだけど、 AE4 はね今フリーフォールバンバンプレイしてるんだけど、で AE4 でもまだ AE4 でまだフリーフォールで1位取ったことがないんで、で AE4 でね AE4 を使って1位ちょっと取りたいということでね、ちょっと慣れていこうということで、今回ドミネーションでね AE4 フリーフォールでまだ1位取ってないんで、まあそれ慣れたいっていうのと、あとドミネーションでまだ AE4 使ったことがなかったんでね、今回使ってみました。これ威力がめちゃくちゃアップしてるんでね、うん、かなり強いと思います。で AE4 のアタッチメントにはハイブリッド、ギガワットはねのアイアンサイトめちゃくちゃ見づらいんでね、今回ハイブリッドをつけてみました。これレッドドットの4倍スコープのやつでね、でフォアグリップそんなにリコイル強くないんだけど、やっぱりあるね軽減を振動を軽減した方がいいんでね、うん、でより安定した射撃が可能になるんでね、フォアグリップつけました。であとヒートシンクね、弾切れをこれは普通の武器でいう拡張マガジンだったりするんだけど、このヒートシンクもやっぱあった方がいいんでね、うん、バンバン撃ってるんでねバカ打ちできるということでね。はい、あとねよろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。